0点取ったりだらけている僕をいつも叱ってくれた母さん、夢を持つこと一生懸命教えてくれた父さん、僕はあなたたちの優しさに守られて育ちました。そしていつか僕に、君は人の痛みのわかる人間だと言ってくれました。